どうもこんにちは、しょうこと申します。今お風呂上がりなんですけど、今日は何をしたいかというと、今更なんですが最近ナノケアのドライヤーを買ったんですね。ですっごいまとまりやすくなってむっちゃ良かったので、今まで使ってたドライヤーとこの新しく買ったナノケアと、比べっこしたいなと思ってます。ではまず今まで使ってたドライヤーで乾かします。タイムも測ってみます。開始。2分25秒です。わかりますかね。なんかこの辺が全然こうベシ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 って毛先が外側向いちゃったりこうなってる感じとか、うねりはしょうがないんですけど、この全体的にこうボワボワボワってこう髪の毛がこうまとまってないんですよね。ちょっとコテで巻きます。タイム加算します。なんかね、コテで巻くっていうよりも表面を整えるところから始めなきゃいけないっていう感じです。出来上がり。18分30秒だから16分ぐらいここを巻くんじゃなくって、ここをまっすぐさせるところから始めて巻くのでむっちゃ時間かかるんですよ。下手っていうのもあるし、これが結構古いコテっていうのもあるんですけど、乾かした後時間かかるで、やっぱゴワゴワしてる感じです。硬い、髪の毛が硬いです。じゃあこっちのナノケアで髪の毛乾かしていきたいと思います。スタート。2分39秒です。わかりますかね。すごいね、私にしたらドライヤーだけで髪の毛収まってるんですよ、これ。ですごいサラサラ、自分的にはサラサラ。じゃあ、コテで巻いていこうと思います。2分39秒。11分11秒。どうやって見るんだ。さっき2分。時間がない。もう出なきゃ。またタイムは集計します。髪の毛が柔らかくなってるんですね。まとまりやすくて、本当に自分的にはすごく柔らかくなってるので、コテでも巻きやすいです。コテ下手なんですけど、適当なんですけど巻きやすいです。こんな感じ。いや、本当にもっと早くから使えばよかったっていうぐらいびっくりしました。髪の毛を、普通のドライヤーより傷めにくいドライヤーだっていうぐらいの認識でしかなかったんですけど、全然違いました。傷めないどころか、初めて使った日から変えてくれました。髪の毛をもともと結構髪の毛の量が多くって、でしかも太いで傷んでるからゴワゴワしてる、全然まとまってくれなかったんですけど、初めてこれ使った日はシュルンってドライヤーだけでまとまった。ブローとかしてないんやけど、普通に乾かしただけなんやけどまとまったっていう感じで、しかも髪の毛が柔らかくなった感じがしました。で、多分これは気のせいなんですけど、髪の毛一本一本細くなったんじゃないかっていう。これなんかサラサラだし、すごいまとまる、何これみたいな感じだったんですね。調べてみたら、ナノイーっていうもの自体がキューティクルをこう髪の毛一本一本のこのキューティクルをこうペッてこうちゃんと閉じて綺麗にキューティクルをこう密着させてくれるっていう機能が私にとってすごい良かったんじゃないかなと思ってます。あとドライヤーの特
では冷風と温風がこう交互にこう出るんですけど、それがすごいこう潤いを出してくれるみたいで、それも感じてます。ちょっと詳しい方ちょっと髪の毛のことわかんないけど確かに私みたいに髪の毛のボリュームが出やすくって一本一本太くってゴワゴワしやすいで、特に傷んでるとかっていう方はすごいもう一発で効果感じられると思います。髪の毛扱いやすくなったっていうのと、朝の身支度が早くなりました。コテで巻いたりセットしたりブローしたりするこう収まりがもともといいので、朝にかかる時間が少なくなったっていうのも一番嬉しい。思いがけず、いやこれもっと早くから使えばよかったっていうです。